うん、シェルもなんか乗っけてる。クリスマス。うん、サンタクロース乗っけてるね。サンタクロース乗っけて。メリークリスマス。メリークリスマもうちょっと上から上から。ス。メリークリスマスです。まる。まる。今年もクリスマス一緒に迎えられました。まる。まる。どっち向いてんの？まる。おやつか？ちょっと待ってね、もう一回ね、ちょっと待ってよ。シェイちゃん、シェイ。かわいいです。トナカイさんです。これ星つけてんの？この指だるま？サンタクロースか？まる。はい。メリークリスマス。残念ながら今年はケーキはありません。晩ご飯、牛肉、ことちゃんのママからもらったやつ、奮発します。以上。かわいい。